さ、エルさんさ、はい、どうなの、新域に向けてさ、開幕からガンガン行きたいとか、なんかどんな感じなの、性格とかもあるじゃん。出る順番ってこと、初回は先輩方の活躍を守らせていただきたい気持ちがあり、はい、離れ、オッケーオッケー。水を差すようで申し訳ないんですけど、僕は可能な限り出たくない。タカちゃん出れる数は全部出てね、タカちゃん。いや、このイベントにいい思い出なんか一つもない。いや、これから作らないと。そう、これだって私たち青春するんでしょ。そう、何を弱気になってんだって。いや、うちら青春って言うけど、これスポーツだったら僕今骨折してるから、もう骨折って言ったらタカちゃんが一番最初に行った方が、タカちゃんが一番背負ってるもんね。え、で、それこそ第1回で、ね、第一戦行ってますからね、タカちゃんは4、うん、やめてなんで今4って言ったんだ。ちょっとあの、僕第1回の記念すべき第1戦に、じゃあ君たちはまだ慣れてないから、はい、僕が出て、新規ってのはどういうものかを、まあ経験してっつって、俺ラスだったんですよ。はい、そしてみんなに慰められる、タカちゃん。そ俺その夜寝れなかったんですよ。タカちゃんの漫画が一番それ禁止。それやめろよ、マジで。マジで配信中も言って、終わった後もディスコードで言うの、マジでダメだからな。いや、もうね、アマミヤはね、いい子ないよ。アマミヤのダメなとこ出てる。アマミヤの悪いとこだから、あれ天使なんだよ。タカちゃんのトップの時はやっぱみんなでちょっと盛大にお祝いしようよ。やめてくんない、それ。なんでだよ。いや違う、だって全員喜ぶ、すっごい盛り上がるよ。違う違う、ほんと、もこ、あの、知らない人には俺、嘘つきたいの。あ、初トップじゃないってことにしたいってことだ。そうそうそう、あの、あ、3年目にして1回もトップ取ってないってことを、初トップじゃないということにしたい。新規のお客様に伝えたくないの。やめて、情報。情報は武器。初トップ祝いしようよ。みんなすげえ喜ぶし。もう、毎年トップ取ってる顔でトップ取るから。俺、最初のインタビューでスカスカね。まあ当然のこと、やるべきことをやっただけですって言うからね。めちゃくちゃ嬉しいのに、クールに行くから、クールに行く、うん、新域初トップ応援してますって言われちゃったよ、リスナーにも。いや、ずっといい、タカちゃんがトップを取った暁にはもうスパチャで、あの、初トップおめでとうっていっぱい来るから、絶対恥ずかしい、恥ずかしい、絶対いっぱい来る。いや、あ、でもトヨピーさんがゴマチのリスナーさんでも教えてあげてる、一度もトップを取っていません。やだ、あ、エルのところにもいた。みんなのところに言いふらして、やめてください、訴えますよ、訴えますよ。誹謗中傷。